ちは、すけこです。僕はね、くしゃみがね、好きなんですよ。こう、くしゃみをするとね、なんか気持ちいいじゃないですか。ということでね、僕はね、くしゃみをたくさんしたいと。でね、僕は思ったんですよ。人がね、たくさんね、くしゃみをするとどうなるのかと思ってですね、今回はくしゃみをね、限界までしていこうと思います。で、した後どうなっていくのか検証していきたいと思います。ではね、最初はね、小よりを作っていきたいと思います。ではね、やっていこう。はい、ではね、小より作っていきます。簡単ですね。秒でできますよ、小よりは。できればね、細く作っていきたいんで、たくさんねじりたいと思います。とりあえずこんなもんでいいでしょう。ということでね、くしゃみしていこうと思います。それではね、くしゃみしていきます。くしゃみが出ないのでね、違う鼻でやっていきます。小よりがね、ちょっとね、あるためになってきたんでね、違う小より作っていきます。ちょっとね、小より1本じゃ出ないので、2本でやっていきます。なんとね、くしゃみがね、出なくなりました。ですけどね、変わったことがあります。声がね、ちょっと変になりましたね。ということでね、みんなもね、くしゃみのしすぎには注意しましょう。じゃあな。